ございます。皆様おはようございます。今日から柏ワールドオープンです。おはようございます。とてもいい天気ですが、気温がめちゃくちゃ低いです。おはようございます。すごい色の靴おオレンジで決めてますね。チェーマサオカです。チェーマサオカです。チェーリュージ、チェーリュージ。チェーマサオカです。蛍光のオレンジ色で決めてます。はい、結構風吹いております。去年柏ワールドオープンで入って逆転でシード入りを果たしたのがこの正岡選手です。寒い中たくさんのギャラリーに来ていただいております。久保屋健一選手、りょうくんはまだ練習場に来てません。どうす、はい、りくやちゃん頑張ります。小平さとし選手、どうす。今平修吾くんは絶対に長袖を着てゴルフできないらしいです。そうなんですか。かさばる。だからどんだけ寒くても絶対半袖でやるらしい。お、来週も。むしろあのポロシャツも邪魔らしいです。上半身。右が小平選手、右が小平選手。
ユニクロの貸し付けに持ってた引っかかるかな。どう？おあはははとか言って意外にいるかも。小平選手の上着を着て練習してみてます。上着を着てスイングができない今平修吾、こんなに寒くても半袖です。俺もだってここ広げてるから。風がめちゃくちゃ強くてすいません。ここカシミヤでしょ。はい、はい、全然知ってるんかい。どう？あんた上着チェンジ。やっぱシュウゴの方がちっちゃいんだな。ちっちゃかったようです。みんなが凍えてるのにこの選手だけ半袖です。寒くないのではなく上着が着てスイングができない今平修吾、おはようございます。さあ、ディフェンディングチャンピオンの池田勇太選手です。風が強く聞き取りづらいようで申し訳ありません。おはようございます。カシオワールドオープン今日から始まります。トップは8時からスタートしております。宮本和也選手、堀川美空、気温はだいぶ低いです。そしてカシオ所属石川遼選手です。来週 JT 見に行きます。お待ちしております。冷え込んでおります。今週で賞金王争いもそうですが、今週でシード落ちの選手も
決まってしまいます。今シーズン笑って終われるのか泣いて終わるのか、今週でシード落ちしてしまった選手は来週すぐファイナル QT があるのでそちらに向かいます。GGTO の広報の者がやっております。今週も練習場がフォトエリアとなっていまして動画撮影が可能です。皆さん、りょうくんを撮影してます。いかがでしょうか。モニーパグンさん、フィリピン出身なので寒そうです。ニット帽もかぶってます。バチバチの賞金争いを繰り広げてます。宮里優作をやってまいりました。上着着てできないみたいです。
今シーズン不調で苦しんでますが、近藤選手。近藤選手も今週頑張らないと、シード落ちしてしまいますが、障害獲得、障害賞金獲得ランキングで25位以内に入っているので、まあ、シード落ちしてしまってもその資格で一応来年は出場することができます。ただ何としても今週頑張ってほしいと思います。園田俊介選手です。こちらも今週なんとか頑張ってほしいと思います。それでは最後再びコーチのヒーロー片岡大輔で締めたいと思います。皆さん、澤田選手に応援お願いします。選手もこの所属コースでぜひ優勝してほしいと思います。さあといったところで今日も練習場ライブを終了します。また明日以降よろしくお願いいたします。カシオワールドオープンをお楽しみください。ありがとうございました。